こんにちは。恵比寿マインドボディ非常勤スタッフのマスオくんです。今日は特に男性の方向け脂肪燃焼メタボ対策サーキットトレーニングをご紹介いたします。サーキットトレーニングとは、連続的にトレーニングおよび有酸素的動作を行っていって脂肪燃焼を促しつつ筋力筋持久力を高めていくトレーニングのことです。それではマスオ君と一緒に動いていきましょう。ではまず1種目目、足の筋肉を使うワイドスクワットです。足幅肩幅台に入ってください。膝つま先外、しっかりと胸張って、この状態から15回、1、2、3、4、膝つま先外、5、繰り返し6、猫背にならないように7、8、9、10、あと5回、5、4、3、2、1、OK です。では次はこのクッションを折りたたんで膝の間に挟んで完全に足を閉じちゃいましょう。このまま頭の上手を組んでジャンプです。しっかりとふくらはぎの筋肉を使って15回、4、5、6、膝のバネを使ってそう膝からクッションがはまらないように、あと何回でしょうか。とりあえずあと5回いきましょう。4、3、2、1、はい OK です。では足の筋肉が温まっているタイミングでクッションをしっかりと広げてから戻してプッシュアップいきましょう。手幅を肩幅よりも広く持って膝ついて体まっすぐ、お腹へこませて膝をかせてゆっくり下ろしましょう。胸がつくところでゆっくりと上げて繰り返しましょう。さあサーキットトレーニングは息が程よく上がりますので自然な呼吸を意識しながら行っていきましょう。さあこの程よく息上がっているタイミングでどんどん脂肪が燃焼されています。さあこのプッシュアップも15回頑張りましょう。お尻が落ちないようにしっかりとまっすぐ保ってしっかりと押し返す。さああと7回いきましょう。胸張ってあと5回しっかりと床を押し返す。4、肩すくまないように。3、さあお腹に力入れて2、もう一度1、はい OK です。それでは次は腕のトレーニングに移ります。この椅子を使いますよ。さあリバースプッシュアップです。腰掛けてお尻の後ろに手をついて足を少し遠くに置きましょう。胸張ったまま少し上体下げて押し返して下げて押し返して。さあこのマッソー君の今日のトレーニングでは自宅でできるトレーニングです。床でのトレーニング、ご自宅どこにでもある椅子を使ったトレーニング、そしてペットボトルなど自宅用品を使った全身トレーニングをご紹介します。あと3ついきましょう。3、はい、2、そう椅子を下に押し返して1、はい OK です。ではこのタイミングで次は体の上半身裏側のトレーニングいきましょう。このペットボトルです。背筋を伸ばして胸張ってお腹へこませて上体前傾、これベントオーバーという姿勢でしたね。手を下に下ろして肩の高さまで肩骨寄せながら上げてゆっくり下ろす。繰り返しますよ。2、ゆっくり下ろして3、ベントオーバーリアレイズというトレーニング。4、床に向かって胸を張るように。5、肩の裏側がターゲットです。6、そう上げるとき吸って下ろすとき吐いて。8、ゆっくり下ろす。9、じわじわ下ろして。10、背中丸まりすぎないようにしっかりと背中を反って。1、2、そうあえてややスローで。3、4、はいもう一丁。5、はい OK です。ペットボトルは置いていただいて次うすぶせになりましょう。バックエクステンションという背筋のトレーニング、腰回りです。さあしっかりと足腰を長い床につけてゆっくりと上体胸を床から浮かせてゆっくり下ろしましょう。
息吸いながら胸を床から離す。ゆっくり下ろす。足が床から離れないように繰り返しますよ。はい、下ろして、はい、5。腰が痛い方は高さを無理しないでくださいね。6。急激に上げるんじゃなくて徐々に上げて徐々に下ろす。このペースが大事。7。はい、ゆっくり下ろして、8。余裕があったら肩甲骨寄せながら、はい、9。戻して10。あと5回いきましょう。5。さあ腰の力意識して4。さあできた、お尻にも力。3。はい2。もう一丁。1。はい、 OK です。では仰向けになりましょう。腹筋のトレーニング。膝90度、お腹へこませてから足を片方ずつ上げて90度で、頭の後ろ、足が動かないようにゆっくり上げてゆっくり下ろす。今度はしっかりと上半身を丸める意識。はい、戻して3。これ腰痛予防にすごくいいですよ。4。繰り返し5。下げて6。はい、戻して7。8。さあ足は引きつけないで9。上体だけ、足上げてるだけでお腹の下使われてます。背中丸めたまま1。戻して2。はい、下ろす3。肩甲骨が突き切る前に4。はい、もう一度5。はい、 OK です。上半身ゆっくり下ろして足片をずつ下ろしましょう。ラストの種目、プランク。肘を肩の真下につきましょう。膝少し遠く、肩から腰までまっすぐ、お腹へこませる。指先で床触れて、はい、膝上げましょう。これを30秒キープ。さあ、腕立て伏せの基本姿勢でもあります。このプランクというのはインナーマッスルが使われてウエストを引き締める効果、姿勢をしっかりと正す効果などの効果があります。さあ、逆にこのインナーマッスルが緩んでしまいますと腰を痛めやすくなってお腹が出やすくなってしまいます。心拍数が程よく上がっているタイミングでこのプランクを行いますと、よりお腹周りの燃焼効率が上がります。あと5秒。4、3、2、1。ゆっくりと足がついて、お疲れ様でした。はい、立ち上がりましょう。はい、この一連の流れが1セットになります。できたら2セットから3セット続けていくのがベストです。それではまた。